ねえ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 、単純なさ質問なんだけどさ、焚き火はいとかこう今さぼーっと見てたやん。そういう時何考えてるの？車昨日修理から帰ってきたのに今日またぶつけたなっていう反省をしてたよ。日々の反省的な。今月3回ぶつけてるからやば、ちょっとあれやな、平均より早めに返納した方がいいかな。だいぶ早いやろ。だって今前役だから役払いしてる。ああ、そうか。それでねあ事故なくなればいいですね。はい。